てけてけ。ここは夜だけ開くお化け郵便局。みんなから怖い、助けて、そんな気持ちの手紙が夜になると届きます。誰にも言えない怖い出来事、その謎を解き明かすために調査に向かいます。この郵便局で働くのはお化け三兄弟。ちょっぴり怖がりだけど誰よりも優しい長男白丸。冷静でもの知りな次男黒助。そして一番小さくて元気な三男キーちゃん。この三人が怖い手紙を読んで夜の調査に出かけます。おや、今日もお化けポストにお手紙が届いたようです。今日もお手紙来たよ。どんな内容かな？早速読んでみようか。習い事の帰り道でした。踏切の近くを通った時、後ろからカタンカタンという音がしました。怖くなって走って家まで逃げ帰りました。でもその音は家の前までずっとついてきました。その夜怖くて眠れませんでした。目を閉じても踏切の音とあの音が頭の中で鳴っていたからです。このままじゃ怖くてあの道を通れません。調査をお願いします。踏切か。音が家まで。早く向かお化け三兄弟は夜の踏切へ向かいました。赤い警報灯が静かに光る踏切。カン、カン、と音が響いています。その時、カタン、カタン、線路の向こうから影が滑るように近づいてきました。三兄弟は必死に逃げ出しました。けれど、音はどんどん近づいてきます。逃げても止まっても音は離れません。踏切の光に照らされてその姿が見えました。下半身のない男の幽霊。その男の幽霊は三兄弟の前で止まりました。てけてけだ。男の幽霊は何も言いません。ただ踏切をじっと見つめています。三兄弟はその視線の先を見ました。夜の踏切、赤い光、警報音。生きていた頃、男はこの踏切で事故に遭いました。電車の音に気づいた時にはもう間に合いませんでした。助けを呼ぶ声は警報音にかき消されていました。誰にも届かないまま、その命は踏切の音の中で消えました。だから今もあの音と一緒に歩き続けていたのです。声が届かなかったんだね。男の幽霊は小さくうなずきました。体から音が少しずつ消えていきます。そして静かな光に包まれて夜に溶けていきました。テケテケは怖い幽霊ではありませんでした。あの時かき消された助けての声はやっと三兄弟に届いたのです。そして今夜もまたお化け郵便局には新しい手紙が届くのです。チャンネル登録して次のお化け郵便を待っててね。